きます。うん、ちくわ。うん、おいしい。はい、改めまして皆さん明けましておめでとうございます。やっと、コロナからも体調が回復して、今日は焚き火をしに来ることができたんですけど、ちょっとあまりの寒さに焚き火終わりにして、今車の中に避難してきました。まだ後ろにもちょっと見えるんですけど、こんなにいっぱい薪が余ってるので、また違う動画でこちらの薪は使っていきたいと思います。2023年は YouTube を始めて、本当にたくさんの方に知っていただけて、とっても嬉しい年になりました。2024年はもっともっと飛躍していけるような一年にしていきたいと思います。キャンプだったりとか、あとキャンプ以外にもアウトドアな趣味がいくつかあるので、そちらも皆さんに、お見せできたらいいなって思います。また YouTube ライブとかも今後やってみたいなって思ってるので、もし見てくれる方がいたら嬉しいなって思います。あと最近になってインスタグラムを開設しました。もうすでにフォローしてくれてる方もいるかもしれないんですけど、もしよかったらインスタグラムの方もフォローお願いします。皆さん、私がコロナで不調の時に YouTube とか Instagram の方で励ましのお言葉をくださって本当にありがとうございます。めちゃくちゃ元気になりました。まだまだ寒い日は続くので、皆さんも体調に気をつけて元気に2024年走り抜いていきましょう。
また次の動画でお会いしましょう。またねー。